自分はどんな大人になりたいんだろう。自分はどんな仕事に就きたいんだろう。その答えにたどり着くためには、心の中にあるなってみたい自分、やってみたいことに気づくことが大切。あなたの心が揺れ動く瞬間を大事にすること。最初から諦めるのではなく、たくさん調べて、比べて、選ぶことで、あなたのなりたい将来に近づいていく。すぐに思い通りの結果にならなくても、何度も調べ挑戦を繰り返すプロセスこそ、自信を持って答えを出すことにつながっていく。私たちは大学入試データや先輩からの言葉、思いを届けることで、自分の人生を切り開いていく高校生の皆さんを応援します。心に問う進路選択を。